Tonight, translate, Simon. Tonight is one of the most exciting nights for me on the Rumble series. 今夜は世界のランブルの中でもチンが個人的に一番楽しみにしてるランブルらしい。それがジャパンランブルらしいです。 Every time we come to Japan with the Rumble, the energy is crazy and the vibes is always up. みんな分かってるでしょ。今の通知だべ。毎回日本に来るたびに、本当客のもバイブスとエネルギーがもう満点で最高だと。Tonight, six sound systems representing Japan. Only one sound can go to world clash. Rock sound いて、 world clash 行けるのは1 sound だけです。 And you get the opportunity to pick which song goes to World Clash 21. Are you ready? No translation for that. Let's go! Daniel, Sami, explain the rules first. では私からルールの方を説明させていただきますね。まずラウンド1は Introduction Round でございます。まあ紹介ラウンドとか言いましょうかね。 ロックサウンドが5分ずつダブプレートと45、7インチ市販で売ってるレコードをかけていいラウンドになっており、何かけてもいい、日本人もかけてもいいし、何でも OK。 ラウンド2 2ラウンド目は 45シュート7インチっていうか、まあ市販で売ってるレコードダブプレート以外 だから7インチのみです。そして7分ずつ 7 minutes second round No dog plate. そして3ラウンド目はこれが新しいルールですね。 One on one face off. このラウンドはまたくじを引いてタイマンの勝負になります。6サウンドが1対1で勝負するラウンド。そしてここで3サウンドが落ちます。いきなりめちゃくちゃこれやばいよ。そしてこのラウンドは10分ラウンドになります。各サウンド。 そして Round 4 4ラウンド目は3D Hard Way 3ラウンドと同様ダブプレートのみです。そして10分ずつ。はい。そして最後はもちろん5ラウンド目 The Final Round は チューンフィチューンなんですけど Rapid Fire だから1曲ずつこう決めるんじゃなくて 25分間の間で 一番ボスった方のサウンドが勝つでよろしいではないでしょうかね。ですね。いいんですか皆さん。始めてもいいですか。それでジャパンロンボ2019始めますよ。 Yes. First and foremost, give thanks Father God. Our Father God gave it impossible. Give thanks Life Man and give thanks Gathering. やってきました Japan Rumble. Respect Japan Aino. Mazu a big up, Mike Grand Entertainment. Ari Shanchi to our promoter to our works. Big up yourself. で 今日はみんなどっから来てる? Big up Anahuko from Yokohama. No matter which part I go from, big up, maybe some crash fan there. まあ俺たちのこと知らない人もいっぱいいると思うけど 愛知県三河から Japan Rumble 取りに来たぞ! Introduction! Japan Rumble 2019 This is the original big deal. I represent the Respect Jam. Sobiasa, first time in Japanese artist. Listen. Eiji Kenji. Big up, Mickey and Billy and Grace. Nobody know who is that jam. Oh, we are killing it song today. Respect, respect, respect.
Yeah.
Big up on the same card and we get a big, big chance tonight. Alright? And then, この Japan Number, ヘッドザイン一覧の上、思いっきり気合い入れてきてから、せじゃあまずは俺だ。この当日用から始めようかな。この中で、富士万端の当日の劇団全員をピックアップするライト。日本でめちゃめちゃ生きてるサウンドや。でもヘップザイオン何もビビってないから、それは何でか俺らのヤバいダブあるから、ちょっと俺らの意気込み最後聞いてみて。リスじゃあみんなよく聞いて、あいつらコサンド今日はどうなるかよく聞けリスのよ。ちょっとあいつらビビって全然出てこらへんけど、俺ら全員殺すからな。よく聞いてよく聞いて。じゃあ、ワークセンデンの。Me no pierda, no mague ni llora. ¡Uy! ¡En la cola! ¡En tu talla! ¡Yo no es que! ¡Sai! いいね、エキサイティングになってきたね。イントロダクションラウンド。オーライト、まだイントロダクションラウンドです。じゃあ次から次へ行きましょう、皆さん。Third Sound Up! Superior!始める前にエンタイマーティグランファミリービガポラスルスアイリッシャーエンターテイメントアイリッシャーチーエンターテイメントビガポンでもってここに集まれてくれてるルーボーイズエンディセクシーレディスビガビガポンは横浜トギトギフレンドトギトギフレンドインダーオスティまあ俺らのこと知ってるやつも知らないやつもいっぱいおると思うけど、普段はジョブリンしまくり、女の子踊らしまくり、ボッピープトゥナイト教えとくわ。ミセソンナゴデン。リコッケです。横浜リサチューリアム。イナリサジャパンランブクラッシュ。サピュアソンギマサンドワイクスコアスカルセンマ。リスペクトナム、愛知の名前を聞いて
Why Japan rumble cry? Superior murder emperor for way right now, because no YouTube for M Zion song no more. Them no bad sound, them no bad sound too. Screeching out there, we look at China. No, not the boy. No, me no party here. What the hell down now? Me having the most kind of stuff over there. Body call, no, hey. Oh, me having the dog, no. Because we both of you are so much worse. You do it, bro. Tell me, I am not coming. Get a laugh, you're talking about one thing. Tell me, I need a laugh, you're talking about one thing. Superior Sound, どうでしたか皆さん Yeah, that's what's up, that's what's up. じゃあ次から次へとイントロダクションラウンド行ってもよろしいですかね皆さん Alright, 次は You ready? Set, alright. じゃあ4 Sound to play Rodent Cyclone! Watch out, this is Lukin. I'm here to see Rodent Cyclone, the wanted zone. Yes, it's 2019, Ray Watt, June 29th, Saturday night. What the man is all about? Yokohama Beer Hall. Yo, what you call? Sound Clash Japan. Rumble! So, me so much a big respect to all Sound Clash fans. Come to a long time Cyclone, man, a warrior. But you see tonight, you see tonight, Cyclone kill them easy. Kill everybody. Run them Cyclone. It's a champion song. Japan Rumble の始まり方な。往年のイエーダンプレー
ブロックしたら静まってるけども大丈夫みんな。It's about the block now, first round! Introduction round, no elimination, 誰も落ちへん。でもみんなプレイブロックのフォックレイトナイ。そろそろ、最近2019年騒がしてるアーティストの歌声とか聞きたないか。時間には厳しいんだ。ロデム最高でした。さあ、次やろう。5番手です。いい感じになってまいりましたね、ジャパンランブル。Alright, fifth sound to play right now. Yes, Japan Rumble 2019. Emperor! Yo, yo, yo. What was Japan Rumble? 楽しんでますか、皆さん？Yeah, いい感じ。Emperor's Song, 出会いないプレイス。You know me? まずは、今日はここに戻ってきました。Big up everybody with here tonight. 今日始める前に、今日のヤバいクラッシュをプロモートしてくれてる Mighty Crown, Irish and Chief, Big up Straight. そして、今日の Five Sound にも Big up。もちろん今日来てくれた日本全国のサウンドクラッシュファンで全ビッグ思いっきり倒されたサイコーピーが入ってきてくれよ。 Alright 前回負けて今回俺たちずっと準備してきたから絶対に負けたくないよ。今日は俺がチャンピオンになってワールドクラッシュにチャレンジしてないねんな。チャレンジしたいねんな。ちょっとサポートできる人どうかやってる。じゃあ、一発目から始めようか。レッティゴチューです。ジューレッツのビッグバイジャッジメントバイサビドジャパンロンブアムサビドマイティクラウンエダンノアイリッシュアンシーンベスコンセルフイヤマルセヨカイヨベリホールバッカフェイ We are in the world, we are 21.
Yeah, we've been killing.
the murder, you know. Well, first of all, give a thanks most to the Emperor and Selassie. Yeah! Rastafari! I've come to the game, but everyone is ready. まずはビオトラルビーブルに座りを今日来てくれたみんなビゴン、アレシャチ、マイティクラーエンターテインメントビゴンのうちです。そんで今日出てるポサウンド、ビゴン、でも今日は死んでもらうぞあいつは。言ったの、チャンピオンやから、めちゃくちゃ名前呼ばれてたけど、俺も黙ってるわけにはいかへんよみんな。俺も黙ってられへん。まずは聞いててくれ、この中で。ボイスワンココティ。ココットとティー。 I'm at the pussy them far. スピリアが言ってたやん。俺が歴史を作るぜ。ヒストリー作るぜ。その前に俺のことディスったら、あいつらのストーリー自体を終わらせたのかな、今日。メンバー見てやるよ。リスナー聞かせて。 ブジュはもう牢屋の中におって、でもようやく取れた。俺らのブジュマンター聞きたい人はどんだけいてる。レッツゴーブジュ初めてかけるから。あのコサウンドに俺らのことは殺されへんっていうブジュからのメッセージ聞いてて。
ちょっと俺も状況あんま読めてなかった感じせでさっきのジャワックス小川ちゃんちょっとイメチェンしてないなんか去年と全然スイッチボーイなんでのヤーマンリスペクトのエビバリーなりプレイスヤーマンでスピリアスのメミテルディストブロックラあの愛知の名前を汚しに来たんだったらとか言ってあの虫穴のゲートをたたんビフォーレショーダーみたいなかけてたけどいやスピリアメミテルディストブロックラ、まあ、一覧の前俺たちはもうブランニューチューンばっか言ったんだよみんなの火をつけるためにねいやまあそんなスペリアみたいなプレイジャー俺たちは絶対に倒せねえよよめみてるですブロックだ The Emperor メミテレですあの上りのノーボーリスペックジャムってたけどそれ僕1ラウンド目でちゃんと誰も知らないけどビッグサウンド殺すってパンチョ君のリリックよく分かったねビッグアピービコピアセイナリープレイスせ本当にもう関西ライブルみたいにして俺だけロケモンみたいにしやがってあいつらマジであと後で全員のステキックしたのかなっていう感じマジせおい俺たちだけロケモンにしやがって次のチュッキーとかおめえらEquinox and justice for all Rise and never fall Tell them say いや今日は愛知東海を代表して戦いに来たぞ Let's go ya Who do you think you are When the moon is small あらレブ人は見た目なんかじゃねえよなイケてるサードにちゃんと反応できなさ両手上げて見せてくれどうなんだい Let's do the man We are good and evil. でも、で出てる関西のサンド全員に言いたいんだけど、あいつは海外長いのに、でどのオフィスサーター暮らしてるの、私のテラスプラ、アラウセクがフーストはない。アラウセ、サムネルドのラマンドミサイル。レブンリスペクトミネーメロリスペクトを持ってあいつらを殺すよバッワントネンワントネンレブンでさっきも言ったけどエンペラーとかなんか俺たちだけのけもんみたいにしなかったマジで全国とか回ってるお前らよりも無名のサウンドが生きてるってことを証明しに来たんだって無名なサウンドがビッグサウンド殺すのを見に来たやつはゴーフィンかけなよ何する何しに来たよ俺たちいやいやYo, 俺たちの準備がそれを上げろ レスピリア俺たちのことバットじゃないとか言ってたけどいやいやでアイドリアの電化はライダー
リバイエギターチャージとか言ってたけど、お前もそんなバットじゃねえんじゃねえか、ベビーってやないです。ダンスプレッシャーでゲストスーパーキャッセレクティドをちょっとアップリメントマンカーローでゲルのマンカーローベルトリスペクションもそんなにやってくれぞ、どうです。ちょっとダンスをバカそばではないわ、クリエローボイルサムのテーパーとちゃん、ちょっとダンスをバカそばではないわ、クリエローボイルベリアに言ってやれ。Defend that poor class you come from, for sending your lover. If all that big chap don't get me, come down to my bed. We're just a few eyes looking at it. You see me? From here on, just now, respect jam is going to be there. From here on, respect jam will crash the city. Like that, go big, get it out. Let's go! Let's go! Let's go! Respect jam will from here on crash the city. Like that, go big.もう一回スペリアに行っとくわ。俺たちはワンデーバッコイなんかじゃない、昔からこんなサウンド。レブン、だから今日関西ランブルなんかじゃねえよ、三河東海を代表して戦いに来たぞ。レブン、友達が戦うときは自分も戦えるんだぞ、全校ピンかけて歌ってくれ、歌ってくれ。はい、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 うるさいよ、ママ。ポネは、ポネは時間、時間です。時間のお時間です。Alright, round 1, round 2, 45 shooter, respect jump でした。 Alright, 2ラウンド目。You guys ready? 次のサウンド、are you guys ready? Alright, yeah, I'm ready. Round 2, 45 shooter. Yes. 7 minutes. Hit Zion! Take it away. Yeah, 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 yeah. Let's go. Japan Rumble, どうですか? Yeah, man. このラウンド、2ラウンド目は45ラウンド。Yeah, 市販のもんしかかかれへんけど。まあちょっと。1曲目かける前に一言言いたい。さっきドデムサイクロンのブズの当日をちょっとみんな覚えてる。ほんでそこでドデムサイクロンがまあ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 かけたやん、ブズに歌ってて、あの時になんかドデムがあの俺らおかんに今日泣きついて帰る。何言うてんだよお前、泣きつくわけないよ。今日は俺のおかん頑張って気合って俺に LINE もくれたし、マジで俺おかんに感謝してんねん。え、こんなまでマジで自分を産んでくれたおかん感謝してるやつ、どんだけおる、どんだけおる、どんだけおる。そんなお前らにこの曲や。やらせた、あいつらがどんなコスしてこようが、あんたあいつらがどんなダムかけてこようが、俺らは絶対に今日負けない。そんなヘップザイを応援できるんだ、成功ピンが見せろって、こんな曲言ってもジャパンダンボールレブ。じゃあちょっとレゲエ聞いて、俺私は心が強くなりましたってやつを拳見せよって。Yeah.
5で何の曲か分からんけど、なんかかけてたやん。なんか人は見た目じゃ判断できへん。確かに言ってるのはそうや。人は見た目じゃ判断できへん。でも、そういう曲をかけるなら、この曲やろ、いっとこう。日本帰ってきてんけど、一個だけ思うことあんねん。早く日本もガンジャ合法化なれと思わねえけど、それに共感できる。ガンジャマンはどんだけあるよ。カナベルハール上でガンジャマンでんねん。イエこんな曲言っとくわ。YouTube 動画のことってちょっと偏不在用 TV 知ってるやつ、この中にどんだけある、見たことある人、あざすあざす、知らん人、あのちゃんとチェックしておいて、OK？ ほんで言うとこ、あいつらなんかいろいろ俺が頑張ってんねん。 YouTube も頑張ってんねん。もちろん今日のこのサウンドクラッシュも頑張ってんねん。みんな分かってるやつ、ごめんなさい。だからそんな人の頑張ってることをいちいちこういう場でキスしてくるような器のちっちゃいやつと俺の違い、曲で言うのがよく聞いてる。Presents Japan Rumble 2019. それでは次のサウンド、次のサウンド準備 OK。 All right, 45 shooter. Next sound up, Superior. 7 minutes. Superior sound, let's go. いまいち M コモパンステージャンシェル Superior this, Superior that. おもくらお前ら。45やで、ほんまに。ほんで、マイティクラウンの、マ
そしたら目が漏らしてるサイモンさんがあのジャパンランブル今日誰が勝つと思いますかみたいな、まあ、大体エンペラー・ジョークスってそうやんな、俺らのこと知らんもんな。だから1ラウンド目とか2ラウンド目でもガンガン狙われまくり、全然人気ないリスペクトジャムに、あいつらはこうだよ、こいつらはこうだよって言われんねんけど、あいつら曲のかけ方知らんねん。一曲忘れてないか。ロデムサイクロン、もっとヤバいかな思ったお前それ、ロデムサイクロンじゃなくてお前熱帯低気圧やんけ、ロデムスの風ぐらいちゃうかお前、久しぶりにクラッシュするから何やんのかな思った。まあまあでもロデムよかったよ、確かによかった、確かによかった。何がよかったか言っていい、何がよかったか言っていい、あんまりそみやせって言わんくなったと思ったぜ。¡Sí!
出口どこやったっけ翔太出口出口がどうどこから来たみたいな後ろちょっと暗いからもうそろそろ次のラウンドで帰っちゃうからなんとかジャム何だっけ何ジャムやったっけオッケーじゃちょっと道開けてもらっていいもうリスペクトジャム帰るらしいからこちらから帰ってもらいますあーなこうだ言ったけど俺のあのブジュパンタそもそもその費用じゃないからお前ちょっと勘違いしすぎすみませんブジュがただ単にその費用じゃないのに偏布剤をちょっとだるいって言ってながら偏布剤をデッドってイントロでたまたま言ってるだけのその費用じゃないからちゃんとよく聞いてなじゃお前のせいが繋がりやから待ってスペリアもヤマヤングやつ頑張ってるよでもあいつら大口ばっかり叩いてるけどさ今回のクラッシュの場にジャマイカ行ってないねんであいつそんな奴らにあーだこーだ言われる筋合いマジでないと思うねんけどどう思うよみんなこんな日本を代表を決める日本の代表を決めるクラッシュジャマイカぐらい行って自分でダム取れやと思うやつはゴンフィット上げて見せてくれ絶対その通りやと俺は思うよお前らのこと期待してるけどそれだけが見習い系ぜー45ラウンドですいろんな往年の45かけていっていいですか俺のせい I used to work with Rockers Island レコードストア冷めやすいイエーイめちゃめちゃ昔の話やけどみんなの好きな血を届けていくよ横浜に踊らんでNo ice cream sound. I don't want no ice cream sound. ジャマイカ行ってないようなサウンド
くないよな。レゲエミュージック心から愛してるやつはどこ行ってない。いろんな音楽の中でレゲエが一番好きってやつは手を挙げてないしてくれ。みんなダップレート聞きたいみたいやけども、まだまだ45ラウンドは続くで。そういえば、いろんな文句言ってるけど、まあ、例えばボブとか、スペリアの大地とか、リスペクトジャムのケンちゃんとか、ちょっと顔こわもての顔してるけどさ、正直多分今日心内心では、例えば大地やったら、俺今日ジャマイカ行ってないし、絶対そういうの疲れるやろうなとかさ、そういうの絶対心の中で思って、心の中シェイクしまくってんねんな。そんな奴らにこのチューンを届けていいですか。どんなチューンって横浜、口だけのやつ、心の中はこんなになってるから、ボジボーマーボーマークラーターゲームワイレディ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 。ほんならそんな奴らマジでムーダしていいですか。45ラウンド、どんなチューンでいくの。次から次へとね、もうね、俺たちの喋りで時間を過ごしてもったいないから。Yeah! Ready? You good? Alright, 45 shooter! Next on up! Emperor Zone! Yes! Emperor Zone, dear, come back again! 2ラウンド目! あいつらのプレーどうやった? 正直、Hemp Zion! ね、スペリア、グワグ、そう思う人どんぐらいいける？いやまあええ感じやった。やけどジャワックスの1ラウンド目もうちょっと前回のチャンピオンいけてると思ったけど、いまいちやったなと思う人手挙げてよ。間違いない。ほんでさっきのロデム君のプレーもおっさん臭すぎていけてないなと思った。オーライト。ほんでリスペクトジャム、さっき俺たちは YouTube で火つけるぜとか言っとったけど、全然ダンスソロに火ついてないよ。俺らが今から始めちゃっていいっすか、ピーポー。レグ、熱いクラッシュ見に来てんだぜ。ゴールがいいのに。Yeah. So every land I've taken a burn. I was there.
落ち着いてきた方がいいですよ。 Make me feel.
Yeah. All right. Just 45 shudo. Last song for player. Jawers. Take it away. 8 minutes. Yes, 皆さん 45 round いい感じですか? このラウンドでは誰も落ちひんからちょっと喋らせてもらってもいい? ちょっとずっと え、喋る前から? ええよ。 大丈夫、全然慣れてるから。俺めっちゃハード強くなって、去年のワールドクラッシュとかも喋る時、喋り出した時からめっちゃこの辺でブーイングとかされてたから、去年のワールドクラッシュとか。そんなん全然大丈夫。その前にちょっと喋らせてシリアス。ずっともやもやしてたことがあって、最近俺の大好きな先輩スノープの優香ちゃんがこの世を去ってしまって、レスティンピース。そんで俺らのスーパースターサンドクラッシュは なサンドクラッシュにはスポーツマンシップが大事って言われてるやん。そのスポーツマンシップを体張ってずっと教えてくれてた山本キッドもこの世を去ってしまったん去年。みんなの心の中でそういう人たちがずっと生き続けてるよっていう人はどんな目でますか。横浜まずはこの曲を変えさせてくれ。 Listen 45! ジャムキンチ関西ランブルみたいに仕上がってあいつらっつって選んだんは俺らちゃうからな言うてるけど、選んだんマイティングランです。そんで頑張ってるサウンドがたまたま関西が多かったっていうだけや。そう思わへん今年は。距離感的に言ったらリスペクトジャムの美川の方が横浜近いよ。どっちかって言ったら ジャパンランブル終わったらジャパンランブル負けじゃないの知ってるよな。次はワールドクラッシュやね。去年の俺が出たワールドクラッシュの音源とか DVD 見た人も分かれてる。俺が次の45のオニモスしたら知ってる。誰や。
ちょっと待ってください。コンビが見せてくれ。プロレスラー。あと5分ぐらいの後に2分ぐらい。ローデムサイクルは行っとこうかな、次は。ローデムコーン。おっさんおっさん言うてたけどな。この前日本に来たデイビッド・ラディガンの方がめちゃめちゃ年上やのに、あの人覚えてたと思わへん。おっさんおっさん言うてんのに、まだ全然ラディガンの方が元気やな。まだまだ若いねんか、ローデムくん。そんなこと口に出すなって。 ジャパンランブル、みんなビアバイブス、マン、みんなビアバイブス。去年から俺とあるアーティスト、ちょっとトラウマになりかけて、節山がやばすぎて、とあるアーティストトラウマになりかけててんけど、克服しました。そのアーティストの曲を聴くの誰かわかる？ 頼むぜ、フェアに。タイマンの。いろんなサウンドを応援してるの分かるけど、そこはタイマンでフェアにお願いします。ノーバイアスで。じゃあ行こうか。頭からいこう。じゃあ、リスペクトジャンプ。リスペクトジャンプからじゃあ、皆さん弾いてもらって、で、これ、弾く前に、だから、1A。
1番取ったやつと2番取ったやつがその1ラウンド1が違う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 違
で頑張る気はあるんやろうけども、いやまあ口だけやなってマジで思ってるわけよ。ぜ2019年ソーシャルネットワークが普及してるけど、マジであんな仮想世界で口ばっかりのやつとかマジで付き合いきれへんと思うやつはゴンフィンガーを上げて見せてくれよ。ほんまに夢つかみたいなら金無理やりでも作ってジャマイカに行くべき。それを俺がこの順で教えたろ。Cyclone, if you know so I know the most wanted sound, yeah, if you know so I know Bully Gang, Blood Clad Dome, even though Sukho I represent for Rodem Cyclone. Yo, EMS, Japan Rumble. In a the Japan Rumble, superior social media nah help you. Internet, we don't like you. So your mama so big. Internet today, but they don't like you. Say we don't like you. Should be no big deal. Daichi, Kimochi, Warui. でもそんなヤングジェネレーションにガッチリこういうことを教えてやるのも俺ら先輩の務め。今日はマジでスペリア死ぬとこ見に来たやつはゴンフィンガー見せてくれ。A small axe Jesse Ryan representing the big bad road and cyclone. 今日は何の日やったジェシーの日。間違いないよ。ほんまにタイマーやけど全員このラウンドで殺したい気分やから、こんなチューンのないジャパンランブル。いいんすか？エイジエイジアウト。Let's go!
けどさ、俺はプシュの多分6体も持ってるから、ハイプしてる若さを殺してほしいやつは全部してくれ。あれ静かになってもうな。エンツラボ、はい、おなんか飛んできたぞ。でのイヤマイリーグ、でもリリックが違うから攻め合わせどないよ。みんな最初は調子良かったけど、いきなり今のモガードにへこんでもうたけども、まだまだ俺はスペリア殺す気満々やからさ、マジで攻め合わせ。せっかく2019年のクラッシュ、新しいアーティスト、シックス、スクワッシュってやつも知ってるやついてる？そういうニューチューンでも聞きながら若手が知るとこ見ていってくれよ、エビバディ来ましたっていうところで、あと30秒になってもうだな。最後にこのチューンでお別れしようか、スペリア。前の45でかかったらダメでかかったらプレイバックじゃないからね、それだけ覚えて。あと誰か物投げたやつ投げないでください、お願いします。俺の頭に当たったらいけないから頼むよ。やめよバカ野郎、そういうのやめようぜ。すでに頭切ってんだから笑ってくれ、やめろそういうの。マジ禁止なんで、次やったら。 Alright! Face off round、yeah. One on one! One! Yeah! タイマンですからね、ロデムサイクロン VSSuperior Sounders. All right, 10 minutes. Superior Sounders. Let's go. 熱帯低気圧先輩、ちょっと俺がプレイバックじゃんみたいな動作したらもうブーってなってもうて、さっきまで抑えてたソミヤス出てもうたってお前誰にようて、ボンボクラ。まあでもまあイケてる先輩やからな。だけど俺らも自信持ってイケてると言わしてもらおうと思ってるんですけども、まあサウンドクラッシュのこの日本の歴史、俺はまずロデムサイクルを殺して1ページをめくりたいと思ってんねんけど、ちょっと見たいやつは全員両手挙げてもらっていい？始めるぞ、俺らが特別な時間始めるぞ。シャッター。サイクロンじゃ無理、俺ら何しに来た？Be a sound like a runway, do not special. Oh, boy, to kill a team panzer. Troll, entertainment.
Yo, Rodney,
一生懸命金ちゃって焼肉屋でお前お疲れ山言うてるだけちゃうだろアホしょうもないサウンド今夜はいりませんってやつはエビバリクラになる Put your hands up, okay? 一回お願いしますよ。じゃあロデムから行こうか。ロデムがいいと思った人はみんなで両手挙げてください。I'll say ロデム最後 one good。これこれもこれも、はい、下げて下げてください。じゃあ次、スーペリアがいいと思った人は両手挙げてください。Nice clear。はい、スーペリア、ビッグオブセル。はっきりしました。ロデム最後は次、ラーメン。One on one, fierce judgment time! One on one, fierce judgment time! Superior さん、お疲れ様でした。皆さん、give me a round of applause. 大きな拍手お願いします。これ立つだけで、盛り上がる。すげえイケてる1ラウンド目、2ラウンド目でした。でも勝負の行方は分かりません。はい、じゃあ、タイマン勝負。2ラウンド目行きましょうか。Alright、次は、yeah.Emperor versus Jawork Song. Are you ready? Japan Rumble, are you ready? じゃあ行ってみようか10 minutes. Emperor Song, take it away. Emperor will be playing there. We are sure Emperor will be playing there. This world of calamity, dirty looks and grudges and jealousy. Sound boy, we know no about variety. Sound boy, you'll be hungry for it.From the bush, from the bush. Yo, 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 yo! 3 ラウンド目やってきましたこのジャパンランドルで一番おもろいシーンやってきたよみんな準備できてるイエーイジャンワークス、ジャンワークス VS エンパラーね指定対決ちょっと楽しみにしてたよってやったらイエーイAlright! ほんまにやっと来たよおかんくんバチは見てました俺はほんま弟子が師匠を殺すとこ見たいよなみんなこういうとこ見たいよな俺は
弟子が師匠を超えた時が一番の恩返しやと思う。俺ずーっと昔から面倒見てくれてるから、この人小川君マジでリスペ、やっと来ました、この時が。でも去年のチャンピオン、あんまり今日いけてないよ正直。去年のチャンピオンのタイトル俺らが奪いに来たぞ。 YO マイティクラのマスターサイモンだけど、司会者じゃなくて客目線で一言言わせてもらうわ。おい小川、さっきのプレー去年より全然いけてねえな。全然ダメだ。お前今回は師弟関係なんだろ。お前そんなプレーじゃエンペラーにやられちまうぞ。ロッテチュア、a taiko, we come to take over the taiko, the taiko. Scream on the moon. Level. One time, 聞いたとは、弟子が師匠を殺すの楽しみなやつはちょっと待て。 Emperor.Juggling and the lullaby song. Lost. I'm Jarvis. To defeat them, I've been working hard.Frankly, with
スーパーキャット？ないない、言うとんだけど、俺めちゃめちゃ気持ち入れて今回のランブルに挑戦してんねんな。ジャマイカに行った時ガッチリガイダンスがあってめちゃめちゃ大変やったけど取れた。エンパラーのスーパーキャット聞きたいやったりよって。マジでマジでキャット、エマジでジャッキーはヤオチェヤマオチョ MC アクサンド行くよ。Make me come down, make me come down, watch out, make me come down, make me come down, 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 melt them down, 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 run up and down, a ball out fire. Yo, what are you doing? Yeah, man, 俺の相手は小田君やろ。小田君に向けてちょっと言いたいことあります。小田君、最近カナカピラミッドの PV 出てたの知ってる？知ってる、見た人。OK、プシンさんの PV にも出てます。それにちょっと思うことあるからかけとくわ。 Yeah! せげでミッキリチュロンサイエンベロサウンドミッセオーガジェロラックス、お前だお前だ、お前に言いたいことがある。カバカピラミッド、プシンの PV、 最近じゃもう俳優さんです、主役です。だけどあんなにかっこいい映像でどうしてこれができないかね。エンペラーとミッキリッチ、お前に一つ物申したい。エンペラーさん、ソミゴソゆらゆらりケーケー、左右ケーケー、上下にくねくねり、でも思ったことこのダブに力みすぎケーケー、ぎこちないケーケー、手の高い俳優気取りの小賀のワイニーに俺から一言前に。決めた顔でもマジでダサい。バイケバイキー、当てちゃタクの方が100倍うまい。バイケバイキー、めちゃくちゃ言い過ぎちゃう。ちょっと言ってもらボス、これね最近の話で、これ最近の話、これ5年前の話、一曲あんねやんか。言って5年前の、行こう。よく聞いてね、わかっちゃった。いい人ぶってるけど昔はこうなってんな。おやくん、俺覚えてるっすよマジで。じゃあ話そう、5、6年前の出来事。大阪のレギュラー回してた、いつも仲間と一緒に酒も飲んだり力を合わせてやった。いつでもそこに来たベロベロの彼がなんかいつもと様子違った、ね、ラスタファーライオガちゃんでや挨拶しようと拳も出したら何も言わずにいきなりビンカ。酒が入って人が変わった。横浜のみんな覚えておきな、小川憂鬱に手を出すバティマ。チャンピオン、ジャーワークスの時間ですけど、 Are you ready for ジャーワークス？行ってみよう、 No biasing! Let's go! ここからはジャーワークス10 minutes! Take it away! Yes! まあ一個ずつ返していこう。めっちゃジャパニーズの仕込みがあったけど、実は俺今日一個自分の中でチャレンジしてんねん。ジャパニーズ勝てずにジャパンランブル勝つ。いいと思わへん、いいと思わへん。ロードトゥーワールドクラッシュやから、ノージャパニーズで俺は今日勝とうってずっと前から決めてて、だから俺はこのラウンドめちゃくちゃヤバい仕込みいっぱいかかってたけど、ジャパニーズは勝てません。でもその代わり俺は日本語のレゲエ、日本のレゲエをどうのこうの捨てたわけじゃないよ。日本のレゲエがやばいって世界中に違うスタイルで俺を見せに来たから、これを次かけるアーティストのリディムは俺がいつもかけてるマサザブロのリディム、作ったのアゼワントーンズ。誰が乗ってると思う？まず聞いてて。
Now greetings to the world vice of the one called Big Godzilla. Jawork Zone, Oga, Father Do, Bullet, Sakko. The place and make some sound wide run. Jawork, you know I don't want that, don't want that. We don't want the beat. Sing it out, sing it out. And make some sound wide run. Hear me now. I wanna pose, but if I suppose them to be up close, them couldn't suppose it. But damn it,
心に決めてください、どっちのサウンドか。エンパラーだと思うやつは両手上げてみましょう。 Two hands!
両手両手、関係者の方も両手お願いします。 Two hands in the air, chin wash your crow. OK, put them down, 下げてください。 JAWORKS だと思う人は両手。 Yes. Now this is one more time, no, one more two each, no. じゃあ、チンから延長戦で一曲ずつもう一回、もうちょっと今俺らじゃ決めらんない。いや今ね、本当にゴブゴブだね。ちょっとこの辺若干あれ上がってねえなとか思いながら、こっち見たらあ上がってるなみたいな、そういうもっとすげえゴブゴブ、これマジであと一発、もう一曲ずついきますよ。 One more tune each。 泣いても笑っても One more song、 OK、 あと一曲だけだから。OK、 そっちのバーから関係者まで全員下がって後ろの人だったら、フェア、フェア、フェアだよね、これがフェアだよね。 No biasing, alright? Alright, じゃあ One on one, one tune each。 じゃあ Emperor から行ってみよう。 Emperor, take it away。 イエー、楽しいっすねー。おかげ、俺らのがちょっとだけ多かった気するけどね。Anyway, じゃあ1曲だけ俺たちの渾身の一曲かけていいですか皆さん。イヤマン、俺らが今回ジャマイカに鳥取に行ったアーティスト、エンペラがジャパンランブルに帰ってきたよ。ほんであのアーティストもジャマイカに帰ってきたよ。今日いろいろかかってきたけど、俺らが気持ちを込めてかけるのはブッシュパンダー、聞いてってくれ。最初に言った言葉貫くわ。クオリティで勝つから、クオリティでエンペラーぶっ潰す。I'm so god bless no matters no matter what I can say at the first but I'll say a big button on the camera as question big show you have the freedom to say it for now select the life like it do あともう一個ブレずに言っとくわ。No bias. The one v one face off. 何があるか分かんない。2ラウンド目は JAWORKS が勝ちました。エンパラーに大きな拍手をお願いします。エンパラーピングマッセル。うわいやー、すごくなってきたね。ゆったじゃん今日は。エキサイティングって俺は来てますよ。じゃあ行ってみようか。次から。 Alright、 じゃあ3ラウンド目フェイスオフいきますよ。次はリスペクジャン vs ヘンザイアン。じゃあ行ってみましょうか。10分リスペクジャン take it away。 よー今からヘンプザイアンボコボコにするけど、準備がやつは両手上げて見せてくれ。ボンボクラロデムサイクロンがスペリアをテクオーバーした。ジャワークスがエンペラーをテクオーバーした。リスペックジャブヘンプザイオンテク
Kaiser don't represent you know. Respect Chop. You undefeated song. For the 14th Chop out to the field 60. Four generation beat them like Rando, some boys off like cardboard. By the spot buckler sound, respect Chop. Respect Chop on GPS, and you're telling me Michigan. Touch it on sound boy. Respect Chop, there was sound killer, kill sound in a yoga armor. I kill your sound right here, but not in a M Zion gunshot change gear. Oh, fuck it! Baddest people, baddest sound. Respect you! What don't pass on with your gun? Nigga! Ano Bobu no atama buchi nuku tame ne, ore tachi nani motte kita ka oshiete toku yo! Let me tell you this! Jungle Jesus, boss God, yeah, man. Squeeze up the trigger, but you must not grab it. Yo, which party there? Yokohama! Rude Boy Fist が昔からイケてる DJ でしたと全コンフィング上げてみてくれ。いっとこう！レイバン、俺たちはそんな下手な仕掛けなんてしないよ。ヘップザイオン聞いとけ！世界は、レッスン。おい、アニメジェンダーボイ、リスペッチャー。キャッソーな出てくるわけで、ダッパリコー。おい、ラッキーだけならばいい。メホルが勝利、お前らを蹴散らす闇の向こうに。Everybody knows every speech I'm a winner. Afraid for murder, them jump up. Play my music, got some kind of respect, Jam. これリリックが違う、ローディングとはリリックが違う、これを聞いて。How with the bomba cloud do you we on this bitch and come to slap on me. Got a crush and we now got respect ya. Smart to use の Intelligence が有数な球団1ラウンド目でヘンプザイオンがリリースを切らあのスリーズハードウェイでジョージ・ウェルズをかけてたんですけどいやいや俺たちこんなサウンドだから覚えとけヘンプザイオンウィザアンダーコンバキラウィザアンダーコンバキラボンボンクラシュース行くぞこっからレバーちょっと今日フェイスオフをずーっと見てて思ったんだけどハードコアな曲一曲もかかってねハードコアな曲を待ってたじゃん全員コンフィーガーで見せてくれいくぞSo we got a world crush, you know.
スーパーカット落としました。俺たちも日本クラッシュ史上初のナップルで持ってきてます。もちろん覚悟がめっちゃ違うから、あいつらとはマジでエンプザイオ。 You know me? ジャンプ、今のリスペクトジャムのプレーないと思ってた。全員コンビが来てるって。おいボンボクラッチ、待って。
クラッシュめちゃめちゃ気合い出てきたんで、さっきから何回も言ってるやん。あいつらリスペクトジャブを殺す準備満タクリンできたんやけど、そんな俺らの意気込みのダム聞きたいやつは飛んでから俺に提示してくれよ。言っとこう。We ready for them. Japan Rumble, we ready for them. Sure. We ready. Okay. さっきリスペクトジャパンみんな気づいてた。あいつアイドニアのギャングスタータウンとか普通にプレイバックしてるから、そんなプレイバックしてるサウンドヘップザイオンから一言言うとか。Let's go.To bomba clad, but them shy and pay back no sign. Yeah. Monday. Yeah. なんであいつがプレイバックするって言うたのか俺が一個。Yeah. あいつな、俺ジャマイカずっと住んどったから、あのリスペクチャブの剣士、俺と同い年やねんけど、こいつ年に何回もジャマイカ来てんねん。俺それをリスペクトする。マジでビッグプレスや。でもこいつがいつもジャマイカに連れてくるのは横におるあのセレクターでもないねん、ほんで横におるこいつでもないねん。このケンジがいつもジャマイカ来るとき連れてくるのはこいつやって。よきね、さっきスペリアが例の盗日をかけてたよ。でも俺の骨がないから、よきね、おい聞いとけ。ケンジは一人でジャマイカ行く勇気がない。行くときはいつも彼女と一緒に。始まる前にレゲエザイオンってみんな知ってる、ちょっとレゲエザイオン知ってる人どんだけおる。ほんでそこでジャパンランブル前のインタビュー呼んだ人どんだけおる。ああ、じゃあ俺はあの呼んでない人に言うとこ、あいつなジャパンランブル前のあのインタビューで誰かライバルにしてるサウンドいますかって言ったら、あいつなんて言ってるの、いませんって。え、そんな強気張ってたあいつが一番滑ってると、お前全校メガ見せてよベイブ。え、そんな口だけのケンジに俺から一曲言いたくない。レッツゴー。エンサヤレブ。おいケンジ、口だけは気をつけろ。口だけのやつでこの曲言ったらよく聞いて。ヒップホクタタローテンメンメンティカンタヤーアテンケンドゥワンアイツジャツリーエンサヤンデキャラカヨマンウィーラー。
I am not kill everybody. Yeah! I'm jumping on every territory. Send some boy to the cemetery. Yeah, no sound no bother that way. No boy no bother that way.手を挙げてみせてください。手を挙げて。お、
OK、手下げてありがとう、Put them down。ヘップザイオンが取ったと思うやつは両手上げて意識ください。OK、Clear。次のラウンドはじゃあヘップザイオンが行きました。はい、この順番で次行くよ。はい、リスペクトチャンに大きな拍手お願いします。愛知クーペガ、東海クーペガマさん、リスペクト。Yeah。今日もいろんなサウンドがいろんなとこから来てますね。はい。King Jam in the building, big up。Fujiyama himself。Fujiyama Son in the house, big up。Yeah。皆さんいろいろダンサーって駆けつけてます。はい。じゃあ、元の順番に戻る感じだから。元の順番のプレイ順で戻ります。だから、ヘンプザイアンやって、ロデムサイクロンやって、ジャーワークスの順番でございます。そしてこのラウンドは Treat the Hard Way。 何？ちょっと待って、ちゃんとチェックしてみて。じゃあ言うよね、一応ね、あと読めよお前。言ってるからちゃんと。ヘンプザイアン、ロデムサイクロン、ジャーワークスの順番、間違ってねえから、今回は。そんなお前、はい、じゃあ行きましょう。 Treat the Hard Way、 これは Treat the Hard Way 10分間ダブルプレートだけです。 3D the hard way Dumplings only 10 minutes, OK? 10分間ワークサウンド。はい、 You guys ready? じゃあ MZ, you ready? いいですか、やってまいりますよ。 Take the mic 1 sound だけですからね。このサウンド、このラウンドも1 sound 持ちます。 Alright? じゃあ行ってみようか。 10 minutes ヘップザイオン。俺もこれ終わった瞬間ちょっとタバコ吸いに行こうかなと思ったら、ルールで俺らがもう一回やるけど、じゃあジャーワークスとロデムサイクロン、俺らぶち殺して中忍中行きたいねんけど、まず俺忍者マンの仕込みかけたやろ。俺らジャーワークスにも仕込み取ってきてんねんけど、聞きたいって人どんだけいてね。じゃあジャーワークス、去年のジャパンランブルでアドミラルチベットでジャパニーズラスカーデンジャラスっていうリリックで撮ってたの知ってる人どんだけいてるか覚えてるか。じゃあジャーワークスに俺らから一言あるから聞いてて。そのブーが俺を強くさせてくれるから、あらいつ俺はマジでそのブーにも負けへん。ブーイングくれた人も全然 OK、 素直にジャッジしてくれてるってことでしょ。リスペクト、あらいつ。じゃあ俺はもう一回このようなの目で言っとく。俺はジャマイカに長いこと住んでた、5年ぐらい。でも俺は今日ここのジャパンランブル出るってあたって、自分の家族もほんで仕事も辞めて俺はここに帰ってきてるな、旦那さん。ほんで俺はこのジャパンランブルで優勝してカナダワールドクラシックも行くし、ほんでそれをきっかけにいろんな世界中行って俺はいろんなサウンドをぶっ殺したい。それが俺の目標の一つだね。その俺の目標に共感できるやつがいいんだけど、俺ピンプ、じゃあ俺らのアンテムいっとこ、レッツゴー、リスティー、一番してんだー、イエーイ、ジャーワークスに行っとくかな。みんなフレイダーディフェンディングチャンピオンのカーズ・ミディアルでバックフィールド、なみ、いえ、あの優勝してるジャーワークスに行きたいんやけど、まあ多分これあの人、あの今夜優勝するかな思ってるからさ、俺があの人に教えといたら、今夜はオガちゃん、お前にとってこういう夜なのか、リスティン。Meanwhile, it's all games I am. I'm a sad and vanilla, listen to the common man for an ass and boy. Listen to the listen. For a man for an attempt and incident. Tonight is your judgment night.
Michael! Thank you!
ないから、そんな焦りすぎの先輩に言うとか。のお時間です。はい、変態屋でした。変態屋。Street in Hard Way。OK。カクサウンド10分間ドプレイのみでございます。ドプレイ only、alright、10 minutes。Alright、じゃあ次はロデンサイクロンの出番でございます。You ready? You good? You ready? Alright、じゃあここから10 minutes、take it away。Yo、みんなのおかげでなんとかここまで残らせてもらってます。Big up yourself、ジャパンランドペーパー。スペリア、リスペックジャム、エンパラー、お疲れさんでございます。絶叫はあかんかったけど、こいつらだってまだまだ先あるし、絶対いいサウンドになると思うから、ぜひガチで応援してってください。 OK? じゃあこっから4ラウンド目始まるけど、まずヘップザイオン、4ラウンド目になってからちょっと失速してきたと思ってるやつ手を挙げてみしてくれよ。そんでもってちょっとだけあの勇気ってやつ出てきたけど、あいつマジイケてなかったと思います。コンフィンターが出てきた。おっさんおっさんって俺のことディスってたけどさ、あいつらかけてる中全員おっさんの歌やからさ。お前そんなあのジャマイカ長いこと5年もいてんねん、いるんやったらさ、エルダのことはちゃんとビゴックせなあかんで、わかる？俺ほんまのこと言ってるとこいつ手挙げて見せてくれよ。おっさんをディスるんやったらおっさんのチューンは絶対かけたらあかんよ。それはもうそれが普通や、人間として。ほんでもってヘッドサイオン、ちょっとあのプレイ時間長すぎて俺ちょっとほんま時差ボケで眠そうなんて思うんだけども、そろそろこいつらをあいつらをいえこのラウンドで始末するから OK。 でもその前にちょっとヘッポザルイオンのダムが面白くなさすぎたから、ちょっと一曲だけちょっとおもろいのかけていいかな。このチューンはオガちゃんに行ってみようと思ってます。オガちゃんワールドクラッシュなんやツアーなんやかんやって言ってさ、いろんなとこ行って活躍してるし、クラッシュでも俺いろいろ聞いてもこいつすげえな、やばくなったなとか思ってるけど、一個だけ見習い気、クラッシュに行ってあっちの海外でよく空手チョップとか空手キックとかいうワードの入ったダブルプレートをかけてんね。でも正直ちょっと30何歳にもなったおっさんが空手チョップ空手キック推しのダブルプレートをかけてるのがちょっと出さない、正直。それ俺はほんまに思ってる。それ海外やったら厚切りジョンソンみたいな感じで通用するかもしれんけど、日本じゃ通用せえへんから、マジで。ポスレネームジャワラックス、やめてください。ちょっと日本のバンバンスタイル、俺らのキックといえばどんなキックか知ってる、おばちゃん。オガちゃんフィゲタヤクザキプレート、こんなはっきり言ってジャマイカ行って喋られへんかったら絶対取られへんから、マジで。セラセアイノーだ。そうじゃあヘップザイオンいろいろかけててワーリズムかけてたな。でも俺がちゃんと先輩的にワーリズムのかけ方教えたるわ。ヤマンビガプローダンマッシブヤマイノー今日は戦争やでって、みんなサイクロワーやで。Over the radiation, oh, fuck! I don't give a single day. Kill it, so don't be the reason.
あるからいいのダムぐらいかけろやって思ってるやつはゴーフィンガーにしてくれ。
ないやろ。俺せっかくジャマイカ行って毎日ダンス行ってたら新しいチューン絶対撮りたいしみんなにも届けたい。今ジャマイカでジャビラーニってやつがめちゃめちゃホットやからこの歌も聴いてってくれ。そう来なくちゃ。 Yeah! Alright! じゃあ Treat the hard way! 締めは JOWORKS の10分後 Are you ready? Boy ready! 行ってみようか。 Alright! JOWORKS! 10 minutes! JOWORKS! Let's go! 10 minutes! 楽しんでますか皆さん。もう時間ないから言っとこう。ヘイプザイオン、あれはなかったよな。このラウンドにはエンペラーとロデムサイクロンと俺が残るべきやったと思う人が生まれてる。ヘイプザイオン、一個教えといたるわ。人のアンテムかけるときは気をつけろな。アドミラルチベット、俺のアドミラルチベット聞きたかったんでしょ。今日どんだけ出る。これはプレイバックちゃうからな。これはみんなへのリクエストやぞ。聞いてもらっていい？みんな知ってるやろ。サンチェス、ココティ、アンマーシャグレフィス、ダンスアンマーシル。 JOWORKS sound is in the spotlight right now with two bad giants. We say サンチェスアンココティ alongside your ビッグチュー聞きに来た人はどんな人るよ。 And family シャグレフィス、 I mean it and it's all about サンチェス alongside ココティ。あともう一個突っ込むことがあって、ヘンプザイオン3曲プレイバックしてたの知ってる？レイとボンティーキラーとタロス・ライリー、それを後で言う時として、ヘンプザイオン、あんなボーンクラッシュで頑張って殿様の格好とかしてたの知ってる？日本ではせんでええの？バカ殿様の格好で俺用意したんだけど、俺らはレペゼンジャパンする
けど俺らの世代はコスプレなんかせえへんよ。シューンで殺すねん。ロゲンサイクロンメリテルです。俺が空手がどうのっていうタグかけんの嫌やって言ってたよ、嫌いって。あかんあれ、あかん。俺自分が、俺が高校生の時、まあ、空手部じゃないけど剣道部やったんですよ。イナルイルライス、実はやねん。武道は何歳でも関係ないような音楽と一緒やスポーツとか、そう思わへん。30にもなって30超えて空手がどうなのか幼稚やって言ってたけど、自分嘘ついてヤクルトとか言ってる方が幼稚やと思わへん。怒られんで怖いよ、ヤクザキック。じゃあ俺がホンマモンのリールキック見せたるわ。Turn around, you can turn around, you think you would be afraid. Turn around, you never got to. Secondly, what's that going on? Burn your teeth. Okay, if you want my number, put me on the number. She lived in it, but she up there. Put me in it with nothing. Hey, karate kick in your blood, I feel. Shabinari が持ってるって、ジャマイカで。でも、俺はレペゼンしたいのは。カムバックしたキャングスタラスのムンガヤチュー。ステキな。最後にちょっとメッセージ、せっかくやから。俺はクラッシュで
サードを殺すのももちろん俺のミッション。そんでな、世界ワールドクラッシュ行くのも俺のミッション。でも一個ミッションさっきも言ったら、音楽の素晴らしさを伝えたい。ブランニューはアーラ、古い曲じゃないとどうだ、ブランニューはダサいとか、そういう意見聞くやん。そんなをぶっ潰せるのが、みんなの意識をぶっ潰せるのがサウンドクラッシュ、こういう大きい舞台と思ってるから、これかけとくわ。 See? This is creativity。 スキャ好きな人いてる？スカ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 のスカタのやつにアイドニア乗せてみたから、俺やばいと思ったら反応してて。何のフリオ Advice advice I don't understand to them Jam work so やばないコーバーやばないのよ、ボリやばさもどんな曲よ、ジャンボアイドエゴよ。センス光ってると思った人はコンフィガー。ジャマラソン、でもバキューさん、サーフナイト、ジャスワッチ、トナイト、フィーラー、ラスプラッシュ、サーフォーヤー。When I say ジャワックス、You say 2連覇。ジャワックス、ジャワックス、ジャワックス、ありがとうございました。タイム、ジャワックス、ジャワックス。じゃあ、ここで行こうか。決勝に進むのは2サウンドだけです。Only 2 song opportunity。 いやー、exciting。 じゃあ1回だけだよ、1回だけだわね。 One time only。 手を挙げていいですか、両手でお願いします、両手で、OK? じゃあ行きますよ、順番に、プレイした順番に。ヘップザイアンだともう1人両手挙げてみせてください。 OK、 ありがとうございます。はい、ロデップサイクルだともう一人両手挙げてみてください。 Alright, OK。 ジャワークスだともう一人両手挙げてみてください。 Clear. Alright、 皆さん、ヘップザイオンに大きな拍手でお願いします。ヘップザイオン、お疲れ様でした。じゃあロデムとジャワークスの決勝戦です。チューピチューン、さあチューピチューンです。 Sit from 最後のラウンドです。泣いても笑ってもワンチャンピオン。 Alright? チューフィチューンターン見てみましょう。チューフィチューン starts now! ロデンサイクル。 Yes! Give thanks! All Japan Rumble Song Clash Fun Day! いい感じの塩梅になってきましたね。まさかのエンペラーとジャーワークスじゃなくて俺とジャーワークスの時間やで、ね、どないよほんま。10年ぶりにクラッシュしたのにこんなとこまで来ると思ってなかった正直。これを機にマジでサウンドクラッシュガンガン誘ってほしいから。だってソーシャル見てる限りでは今あれやろ、日本はもうサウンドクラッシュ戦国時代やろ。マジでまだまだ熱いサウンドクラッシュ、これが他のもっともっと見たいってやつはゴンフィンガー上げてもいいしてくれ。そん時はマジでプロモーターさん俺をブッキングしてください。 OK? じゃあこっからいこか、チューフィチューンタイム。マジは言うてもんだけども、まずはおしゃれなマスターが、おばちゃん女の子に優しいから、こういうフィーメールアーティストからちょっと始めさせてもらおう。サイクロンドープス Killing Zone All Night Long シェシロッチ、サイクロンドープス Murder You With Every Song、サイクロンドープス Some Boy Pack Up And Run、シューフィチューあれでいいんですか、皆さん、超貴重。始めようか。俺はこの時をずっと待ってた、ロデム君。高校生の時から、この人は、俺が高校生の時にロデムサイクルはもうチャンピオンやったし、ワークマンだな。ロッカーズアイランドっていう、すごいお店の店員でもあったけど、この時間を俺はめちゃくちゃ長い間待ってたぞ。We are one and in a song.
I'm
あのさ、今汚い言葉使ったのかもしれない。今日はエンペラーのお母ちゃんも来てるし、即興本番で俺言いたくない。この店がもう言ってね。言いたくないって言ってんの。割り込んできたから。この店がもう、うちのお母ちゃんと昨日、結んでくれたんですよ。そんな汚い言葉使わずに、 今のガンジャキラーって言って、ちょっとガンジャマンみたいな歌やねんけどさ、おばちゃんこんなドレッドしてんのにガンジャ全然すまねへんねんて。そんなやつがカナダでワールドクラッシュ、カナダって今合法やねんて。もしルールでガンジャ吸いながらガンジャチュー書けなさいっていうルールあったらこいつ無理よ絶対。それなのにガンジャチューちょっと負けて、ちょっとよかったとか言ってる、そんなおばちゃんをこのチューでね、殺そうと思います。 Who's playing that funny king song? Hey, you're dancing now. Come on, Dora. 確かにロデムサイクルの前で俺ガンジャ吸ったことない。だって下手打った人の前で吸いたくないもんしょ。 日本でさ、そんな俺はいつでもみたいな言って、ちょっと待って。俺日本で CBD リキッド吸います。でジャマイカのハイグレード吸ってます。でどんどん、ほら、ちょっとこの曲でやばかった。でも曲はやばかったから、この曲でいっとこうかな。俺もやばい曲飛んできてるから。 I've no more to say to you, little son. What? But they do it. Sacco, I'm the messenger. Come on, say. Coming at you. Jarek son. To road and side road on the song. So I'm Japan Rumble. I tune the tune. So I'm black dead right now. This is I, the legendary Monty Morris. Run this!
Buster Man, make sure you're serious. プシオルとか即興のことか言われへんと海外の暮らしで多分ちょっと舐められて勝てれへんと思うねんけど。どう思う？俺口悪すぎる？これもレゲエの醍醐味よ。たまにゴールフィンガー見てみせてくれ。お前ちょっとあれちゃうか。なんか成人君子っていうか、あの綺麗な心やっていうのをみんなに押し付けすぎちゃうか。ちょっとほんまにそれはもう、まあええやつなん分かってんねんな。でもちょっとチューンが絶対的に俺とはマジでレディーじゃないから。俺がファンデーションかけてないから、ちょっとビゲスファンデーションチューンで返してほしいところ。俺のまだまだディープなボックスちょっと開いていこうと思うねんけど、準備できてるみんな。 In this days,
deepy, deepy sound of the move away. Yeah, a deepy, deepy sound of the move away. Yeah, a deepy, deepy sound of the move away. Yeah. Oga-chan, gomen ya kedo, otsukare sama ya. お前じゃ俺にチュンフィチュン勝つことはできへんし一生届かへんから Go damn Cyclone! Gonna kill them now! Just let my brain out! Run them away! お前ちゃんのボックスじゃ俺には届きません So wet your hand on water cyclone You'll never catch it This is the original Big Mountain representing Big Show Sound. Big respect to Oga, Faradu, Bullet, and Saku. Come on, big to do this, there. Uja works, you lead the way when you play. You make some moves. Bullet, you got that. Yeah, to connect to Sana Oga. Yeah, yeah. After how long? クライマックスやな、ほんまに。あとちょっとでカナダのエアチケットとトロフィー見えてきたで、俺マジで。ほんまに。セラス試合の方だ。ビッグオンもう一回、横浜、ジャパンランドル。もちろん上は北海道、下は沖縄、もちろん九州、東海。いえ、もちろん小村辺の関東。そして、大阪のブレジンにこの時間まで付き合ってくれてみんなに感謝でございます。じゃあ、おばちゃん、ビッグチューンかけてたけど、 俺のこのチューンの方がビッグチューンちゃうかひょっとして。90,000 in the dead. Mars, if we said that, no apology. Oga, if we said every time you run it. Faradu, Bullet, creativity. Saku, easy and athletic. Exclusive art. Creativity. You got to die. じゃあもうこの中やったら誰かがでも多分俺の方がやばいの、やばいってなると思うねんけど、おばちゃんちょっとお疲れ様でしたってやつはちょっと手挙げてみして。 俺にかけてたけど、あんた言わとり手に取りですとか。大阪に帰るのはお前や。まあ俺みたいなロケの予感先輩。超一流で上に踊るもんかみんなみたいな感じでモテるやん。Anyway、俺もまだレッドアーティスト持ってたわ。聞きたい人いる？ Remix show, melody and stony melody and stone. Yeah.
たね、マジで。メロディアンズ？じゃあ俺もメロディアンズかけたのか。No waste no time. You're so dead. チクショー。心の声やこれも。すごいなやっぱ。俺は諦めませんから俺は。レコーディングの店員さんにレコードの話して。次の曲はなかなか見つからへん。ボブ・マーリー&ウェイラーズのレコードの B 面に入ってたリディングを使ってカバーしてもらって、ボブ・マーリー&ウェイラーズの名曲、ボブ・マーリーじゃない歌ってるか、ピーター・トッシュの名曲をマーシャ・グリフィスにカバーしてもらったから、よう聞いてて、俺はもうクリエイティブで勝つから今日。ジャワークス、You're in the spotlight。マーシャ・グリフィス say This one is exclusive in the dance. No other.ここまで戦えて、こんな素晴らしい中フィッシュの山形と申したりをたげてみせてください。Give it up for the two song. Roll up my show. Good. Go on back. Go on back. Alright. じゃあ、順番でいこう、順番で。じゃあ、行きますよ、皆さん。行きますよ。サミ、ごはん。ロディン・サイフロンだと申した。ポテトテスターがポテトジャーワークさんと申した。クリアチェンニューチャンピオントロフィートロフィーチャンパンロンボル2019チャンピオンロデンサイクロンロデンベテラン日本代表おめでとうございます。ありがとうございます。マジでほんま普段サウンド一人でやってるけど、いろんな人のサポートとかがあってほんまにこれをゲットできたと思うし、今日出た全てのサウンド全員がこれからもヤバくなるし世界に羽ばたいていくサウンドだと俺は思ってるから、これからもサウンドマンのことを応援お願いいたします。In any session, rock up the woman and rock up the man. Ring the alarm, another sound is dying. Whoa, hey, ring the alarm, another sound is dying. Whoa, hey, T-Tato
how we beat them all in a row. Donkey want water, but you hold him Joe. T-Tato, we beat them all in a row. The cost want water, but hold him Joe. Ring the alarm, and not a sound is dying.